ほら、食うか。こういう時はありがとうって言うんだよ。ほら、言ってみ。虫のくせに命令しないで。すみません。わあ、おいしい。なんだ、笑うと可愛いじゃん。勝手に座らない。すみません。なあ、お前さ、何しに来たんだ。何しにって、別に下界がどんな世界なのか興味が湧いただけ。あ、もしかしてイカロスのことが心配で見に来てやったのか。友達なんだろ。まあそんなところね。あんたには全然興味ないから。そうですか。そういやイカロスどこ行った。あそこよ。え、なんて何の問題もないのに。せめて人並みに浮かんでろ。人に見られたらどうする。はあ、ですが羽が水を吸って重くなってしまうのでどうしても沈むんです。バカみたい。私みたいに羽を水につけなきゃいい話でしょ。もう濡れてしまった。ダメだ、このまま放っておいたら大騒ぎになるかもしれん。俺が泳ぎを教えてやる。足を伸ばして、ほら俺が手を引いてやるから。こうですか、マスター。だから違うって。トモちゃん、トモちゃんのバカ、せっかくボートを借りてきたのに。もう知らない。私だって泳げないのに。なんだソハラ、泳げないの。うん、仕方ねえな、俺が手引いてやるから。ほらやってみろよ。あ、うん。バタ足はもっと足を伸ばして。トモちゃん怖いよ。大丈夫、俺がついてるから。もう忘れちゃったのかな。あ、嘘でしょ、いつの間にこんな沖まで。あ、いけない、ボールが抜かされたんだ。帰らなきゃ。よし、もう一枚。少し曇ってきたみたいね。あれ、ソハラは。そういえばさっき一人でボートに乗ってるところを見かけたわ。え、あ、そうだ、俺一緒に乗るって言ってたのに。あ、まさかあれ。Yeah.
丈夫か？トモちゃん、ニーフさんも、ありがとう。悪かったよ、ソハラ。イカロスが騒ぎを起こしたら、遊ぶどころじゃなくなるって思ってさ。それで、つい夢中になっちまって。本当、ごめん。でもな、もう一人で沖に行くなんて絶対なしだからな。お前さ、昔から泳げないんだから。トモちゃん、ちゃんと覚えててくれたんだ。よし、じゃあ気を取り直して遊ぶか。で、夕日が悪い、ソハラ。ううん、もういいの。ありがとう、トモちゃん。ちょっと、そこの虫。え、何カッコつけてんの？その子を助けられたのは私のおかげでしょ？それは、もちろん。まだお礼、聞いてないけど。ああ、ごめん。さっきはありがとな、ニンフ。本当、助かったよ。感謝の気持ちが伝わらない。え、何よ、虫のくせに生意気。おい、イカロス、お前の友達は何なんだ。人のことを虫虫って。そろそろ片付けを始めるか。そうね、そうしましょう。そうだ、イカロス、最後に少しだけさっきのおさらいやっとこう。はい、マスター。だからバタ足は足を止まってく。は？やだ！イカロスは馬鹿にするくらい、このまま大丈夫だ！やめろ！やだやだ！止まってくの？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 海の家、宿泊券。しました。